はい、こんにちは。ヒカックゲームズです。今日もウィニングイレブン2000アプリ2018やっていきたいなと思います。はい。で、今日はですね、11月9日の朝やってるんですけど、なんとですね、昼までのアップデートという話だったのが、今もうできるということで、急遽ですね、ちょっと撮影させていただいております。ちょっと寝起きの声で、ちょっとテンション低いかもしれないんですけど、やっていきたいなと思います。はい。で、いやちょっと僕もまだ準備とか全然できてないんですけど、非搭載の監督のチョイスと、あと交換の選手、交換対象の選手が、おそらく配布されてるはずなので、それだけですね、ちょっとやっていきたいなと思っております。再ログインします。やばいやばいやばい。マジか。うわー、すげー、始まる。なんかあれですね。新しい、ゲーム始めたって感じで、本当にワクワクしますね。よし、じゃあ行きますと。14人来た。やばい、14人の監督消えましたと。やば。いやー、この監督チャレンジでかすぎるな、本当に。よし、まあ。とりあえずちょっとチョイスしてきます。グアルディオラ、レーブ。うわー、でかいなー。やば。14人ってもう、なんでもいいじゃん。あと、デシャン。結構、まあ、ずっと欲しかった監督たちはいるんで、そのあたり中心に取っていきます。まあ、チームマネジメント高い監督がやっぱ中心になるんですけどね。これパリ・サンジェルマンの監督か。彼も獲得していきます。あと、はいはいはい、取ります。あと8人か。選べねー。選ぶの大変だな。ちょっと下の方まで行って、ガジャルドってよく聞くよな。やべえ、超楽しいじゃん、これ選べんの。マジか。ここまでが500か。まあ500以上がさすがにいい気はするが、難しいな。ガジャルドってよく聞くよな。うお、面白いフォーメーション。これちょっと取ってみますか。7人。やっぱ、選べる監督が多いとこういう風に結構ちょっとしたチャレンジもできるっていうのはいいですよね。おお、なんかこれジェズスに似てる気もするけど、はい、こういうのもちょっと取っていきたいですね。はい。で、こいつはどうだろう。おお、まあ割と一般的なフォーメーションかな。オッケー。はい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 。この辺はあんま。うちスパレッティ監督使えるってよく聞くよな。ワントップあんまり使わないですけど、このあたりも取るのと、サントス。なるほど。いや、迷うな、これ。すげえ迷うけど、なんか、3241。あー、いいですね。いいけど、どうだろうな。はい、ということで選定終わりました。で、このあたりですね、はい、グアルディオラ、レーブ、クロップ、デシャン、モルダ、ニーコ、このぐらいで、獲得していきたいなと思います。決定をします。はい、進みますと。はい、来ました。で、チームから5人の選手、あれ5人か、意外と少ないっすね。はい、5人の選手が去りました。で、金3体、銀2体と。いや、どうだろう。いや、これめちゃくちゃ重要なんだよな。これが誰に変わるかで本当に重要なんで、いや、めちゃくちゃ緊張する。よし、獲得していきます。はい。おーっと、これはガビ、おー、ガビいいんじゃない？いいですね。ベランダ。いいですね。ベランダ。ベランダ、オフェンシブミッドフィルダー。これ多分、これ誰だったかな？これが、シュバちゃんか。シュバちゃんはセントラルミッドフィルダーか。だから、ルーカス・リマかな。ベランダ。はい、ガラタサライのベランダ。いやー、総合値89かよ。マジで。はいはいはい。こんな感じ。え、結構良くないですか。コンディション安定度5か。はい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 。いいですね。スピード瞬発も結構高いし。
いいと思います。ベランダ選手来たね。スキルも結構ある。 OK、 1人目ベランダ選手で、2人目ガビ。ガビいいんじゃないですかね。コスト25で、これ89なんだ意外と。グランダーパス90、カーブ92、キック力87、スタミナ91で、コンディション程度6と、いいですね。はい、中盤だいぶ強化されましたね。あとはボラジー。ボラジーはどう？ボラジーは、ウィングでドリブル93、すげえな。すげえすげえ。スピード93に瞬発力96で、ボディバラ90。いやーすげえすげえ。コンディション程度4か。まあまあまあ。で、スキルこれと。いいじゃん、いいじゃん。いやー楽しそう、楽しそう。オッケー、ボラジーゲット。あとは、ディオゴ・ジョタ。ちょっと聞いたこと、ナポリの選手もいますね。ナポリの選手でオフェンシブミッドフィルダー。これは多分、カカの代わりかな。ドリブル。おー、すげえすげえ。オフェンシブミッドフィルダーでこういう能力って、あんま、あれですね。多くない気がするけど。スキルなしか。ちょっと微妙かな。ディオゴ・ジョタ。ST 誰だったかな。これちょっとパッとわかんないな。はい。で、はい。こんな感じの選手。ポルトガルの選手ですね。オフェンスセンス86。スピード瞬発。コンディション程度7。あー、でも結構良さそうですね。はい。この選手が加わりました。やばい。熱いな。楽しそう。はい。ベランダ、ガビー、ボラジー。ボラジーとかちょっと早く使ってみたいですね。はい。ということで、入れ替わった5人の選手はこんな感じですね。まあ、欲を言えばもっと総合値84の、レベルの選手出て欲しかったですけど、まあ、それでも全然、嬉しいかなと思います。はい。で、一人のスカウトがチーム、そうだ、これ多分、あれだな。なんだったかな。レバークーゼン。レバークーゼンちょっと僕使わずに一応取っといたので、交換したいなということで、何になるんだろう。同じグレートのスカウト。わかんない。全然わかんない。はい。ということで、ちょっとスカウトもこの後確認しようと思うんですけど、ますます楽しくなるウェニングイレブン2018へ理想のチームを作り上げていきましょう。ということで、はい。よろしくお願いいたします。はい。じゃあ始まるのかな？おー、開幕した。すごい。来たー。やーべー。始まった。熱いっすねー。来ました。はい。で、アップデートのお知らせと。で、現在トラブルが発生しております。メンテナンス終了のお知らせ。不具合について、めちゃくちゃ来てるやないかい。すげえ、もうとりあえずちょっと消していきますと。はい、はい、ということで、一応スカウトだけ確認しましょうか。あ、プレゼントボックス残ってますね。スカウトが、AL ブラックホワイト？エールブラックホワイトってなんだっけ？エールブラックホワイト？ピエールブラックホワイトじゃない。ちょっと見てみますね。なんだっけ？ピエールブラックホワイトって。これがですね、レバークーゼンの代わりに配布されたんですけども、てか結構変わってますね。いいな、楽しい楽しい。エールブラックホワイトって何？ PM は今あったんで違いますね。へー、ちょっと全然予想外な。待ってくれ。おー、中島選手いるとこか。マジか。あー、でも待ってよ。なんで星4なのに銅しかいないんだよ。まあ、いっか。はい、ということで、僕のレバークーゼンはこれに変わったんですけど、いやー、いいですね。今回ということで、まあ、引き継ぎというか、あれですね。2018のアップデートは僕もこれで完了しましたので、楽しんでいきたいなと思います。はい、ということで、ぜひですね、これからもどんどん動画いろいろ上げていきたいなと思いますので、よろしくお願いいたします。では、以上で動画終了したいと思います。また次の動画でお会いしましょう。じゃあね。